私の目の前で彼女たちを手ごめにして殺した。ゲスが。エーテルに毒された魂は清められねばならん。あれはジョーカー、魂の救済。そうとも、すべてはクリスタルの導きなのだ。わきまえよ、卑しき獣め。貴様のように汚れた血はこの神殿への立ち入りすら許されるということを忘れたか。そうね、私は獣だった。この血はきっと誰よりも汚れている。考えることをやめ、心を捨てて、あなたのような悪魔に手を下すこともしなかったのだから。これは私の後悔。でも私はもう二度と獣にはならない。獣を生み出す悪魔も野放しにしない。獣ごときが主人である私に歯向かうつもりか。所詮はドミナント、エーテルに蝕まれた不浄の存在よ。なんとおるかな。この身が不浄というのならば、大司祭イムラン、お前はそれ以下の存在だ。私はここで因果を断つ。その汚れた血の前に膝を折るがいい。殺せ。クライブ。なぜ権限できない。頼む、せめて力を。Hit!
Oh, God!
証拠か。まずいな。雷よ。見えた。眺めるのはもう終わり。終わったな。なんとか。体の痛みはどうだ。少しだけ。無茶をするなと言っただろう。心配かけてごめんなさい。でもこうでもしないと私は胸を張ってあなたの隣にいることができないから。ライブ見て。なぜフェニックスゲートと同じものが。長くはない。脱出しよう。ええ。
ジル、どんなことがあっても胸を張って生きていくんだよ。